ちっちゃいの見えない。さっきのなんて見えない。さっきのなんて見えないから、上がっとったねみたいな、ほんとちっちゃいの。あー綺麗あれ。ああいうのは見たことある。ああいうのしか見たことない。一番上のやつ。とりあえずなんか見えないんだよね。あんま見えなくて、おばあちゃんの中のところ。とりあえず帰ってきて、ひまわり手を入れて、あ、これ切れちゃうって言って。そう、下の方のやつは見たことある。ないよね。初めて。もうあんだけしか見れないことを。これはいい。